皆さんこんにちは、なるほど店です。今日もマジンマンションで遊んでいきます。さあ、こちらのたまごちゃんは一体何なんでしょうね。さあ、ステージ67行ってみましょう。まあ、なるほど、朝よく卵料理食べてますけど、目玉焼きです。目玉焼き美味しいですよね。目玉焼き半熟とかがいいですかね。皆さんも食べてますか。さあ、どんどん難しくなってきてるから、頑張らないと。こうやってくっつけるってこと。どうしますかね。縦にこう、左下壊したいけど、これでターンって落として、落ちないんだった。そうだった。お、これでいける。ナイス、これでいける。ロケットも落ちないの。よし、それで自分で作ると。どうしましょう。おお、すごい、いけた。奇跡。わあ、これも難しい。あと、なるほど、ここにあるわけですね。1個、はい、こうして1個ずらして、あ、爆弾来た。よし、おお、いけそう。お、いけましたね。難しそうで、あれですよね。いけると嬉しいですよね。さあ、おめでとう。さあ、なるほどくんの腹話術がまたやってきましたよ。行きましょう。卵に話しかけろ。もしもし、卵さん生きてる？もう何をあんたたち。気持ちよく寝てたってのに邪魔しないでくれる。あ、寝てただけなんだね。横になってたら寝てる気張ってるでしょ。ふう、なんだかおっとくらしいねと。うしゅん、どうせ私男っぽいわよと。おい、もっと寝ろ。どういうことと。怒るポイントがさっぱりわからないと。床で寝かせるのもかわいそうだし、ベッドでも作ってあげようかと。まず、ゴミを片付けたい。ベッドを作るのは早い、先なの。ということで、今回の動画以上となります。他にもたくさん動画ありますよ。そちらもご覧くださいませ。チャンネル登録、高評価、コメントもお待ちしております。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。